さてどうもこんにちは、ダイダラです。さあ今日もね、トランプ妖怪でしたっけ、あれをね、続き集めていきましょう。あとなんだ、3体いるのかな、果たしてどこにいるのでしょうか。まあここにいたな。おっすー、うーもんげー、ほら王子になっちゃったぞ、ずらーすごいでみすー、トランプの王子ずら、名前はジャックの役ずら、王子だからソフトクリームいっぱい食べていいんだずらー。ソフトクリーム食べていいの？ねえ、ジャックって王子の意味だっけ？キングだよね、それって。ねえ、トランプのジャック。でもジャックってどういう意味か俺もよくわかんねえや、ほんと。ジャックの意味は、いろいろあるみたい、あるでウィス。多分、コマさんのジャックは王子のイメージなんだろう。なんでしょうね。そうなんだ。いろんな意味あったんだ。それ知らんかったな。ソフトクリーム食べるだけが王子の仕事じゃないずらー。ここに来た人と勝負するのもオラの仕事みたいずらーって、いいよー。まあ普通にやっつけましょうか。よし、じゃあ捕まえましょう。はーい。よし、行きまーす。はい、さあとりあえずいつも通り禁断の果実あげましょうか。俺禁断の果実さ、前、生放送でいっぱい集めたんですけど、リスナーさんと一緒に。ね、もう、使い切りそう。やべえ。さあ、コマさん、ギザックがキャッチ。さあ、普通にやっていきましょうか。ほら、ほら。まあ、もう前出て、ね、全員で、タコ殴りの系でいきましょう。ほら、タコ殴りの陣だ。このダメージ量やべえ。エンマ効かねえからな、マジで。いいぞ。さあ、どうだ、どうだ、だかな、頑張れ頑張れ頑張れエンマ、全部やっつけろ。でもコマさんジャックか、あ、やっつけちゃった。なんかどこが王子なのか俺全然見てなかったな、まあ、仲間だった時で見ましょうか。はい、安い経験値です。でトランプ妖怪ってね、全部 A ランクらしいんですよね。さあ出てきた、コマさんジャック近づいてきた。君がオラの担当になってくれたらいっぱい書ける気がするずら。何書くの。はい、で友達になりましょう。コマさんジャック。コマさんジャック。なんか横にあるもみあげ、いいですね、もみあげが素敵。よし、さあコマさんジャック登録完了です。いいとこ入ったね。いいぞ。はい。じゃあ次行きましょうか。強いお客さんだったずらー。また勝負してほしいずらーっていうわけで。さあ残ってるのがなんだっけみんな。あれだよ、あれ。あれだよ、あいつ。ジバ野郎。ジバニャンです。ね。行きましょう。ジバニャンとあと、ウィースーがいるんですよね。あ、格付けですね、ここ。おっすー。もっほっほーだにゃん。なんか違うにゃん。わっわっわーにゃん。キングな笑いってどんなのにゃん。ほっほっ。ほうかな、わかんねえや。さっきからどうしたのですか、妙な笑いをして。にゃ、見てたにゃ。王様にひどいこと言ったらダメだにゃ。ああ、王様。ああ、それっぽい格好してますね。俺っちキング役だにゃん。王様はとっても偉いにゃん。さあ、今すぐ俺っちにチョコボを持ってくるにゃん。私たち、あなたの家来になったつもりありませんよ。じゃあ、家来にしてやるにゃん。ただし、俺っちに勝てたらにゃん。オッケー。それでは、バトルしましょうか。ジバニャンキング。ジバニャンキング。いい感じになってた。剣持ってんじゃん、キング。行きましょう。なんか冬にゃんといい、ジバニャンといいね。なんか普段武器持ってない妖怪が武器持ってるの、なんか、ね、いい感じですね。よし。必殺技が気になるよね。まあまあ、それは後でね、見てみましょうか。とりあえず普通に禁断の果実をあげましょう。食べる食べろ。よし。これこれにゃーってね。そう、禁断の果実ね。まあ、ウィスワワが手に入ったから、階段の位置が分かるっていう特殊能力持ってるみたいなんですよ。なので、それをね、うまく使いながら、階段の位置を分かりながら、ぐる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 回ってみようかなって思います、今度ね。そうそう、俺、ウィスワワが欲しくてね、この、なんだろう、禁断の果実集めてた部分もあってさ。まあでも、なんだろう、この前聞いたところによると、神妖怪でいいじゃんってなってたんで、やっぱトレジャー進めますね。
でもトレジャー進めるのにリスパパがいた方が楽だから、まあやっぱこれやっとかなきゃいけなかったんだな。よし、まあ、次回からはね、またね、トランプ妖怪終わったから、またあれ進めていこう、トレジャーを。さあ、倒したジバニャンキングが近づいてきたぞ。キングは戦わないでいいと思ったってな、にゃん。お前、ナイトになってくれないか、にゃん。よし。さあ、ジバニャンキング友達になりましょう。かわいい。よし。さあ、ジバニャンキング、登録完了。はい、入った。さあ、残ってるのはね、ババです、ババ。ジョーカーですよ、ジョーカー。テンションが大事にゃーん。恐怖点にするにゃーん。王様がだからダラダラしていいってね。いや、でも王様だからこそさ、やっぱなんかね、誰よりも働くとか、そういうことしなきゃいけねえと思うんだよね、俺。いいこと言ったな、俺。いや、俺は働きたくないです。わかるぞ。よし、じゃあ最後行きましょうか。ラストです。ラストオブザ妖怪。そう。やつがいる。俺の後ろにいるやつがね。あれ？あー、いたいたいた。わっかりすれ。変な格好してんな、おめえ。どうしたの、その格好。やばい、ウィスパー二人いるんだけど。あららら、ら、バレちゃいましたかー。こーんなキュートな格好してるのバレちゃいましたかー。キュートかな、悪いピエロって感じだけど。ピエロというのはいい線でウィス。私、ジョーカー役なのでウィス。いわゆる切り札的な存在でウィス。なかなか手番は来ないんですけれど。だから暇でしょうがないんですよね。そうだ。暇つぶしに私とバトルしてみませんか？いやー。さあ、ウィスババ、やりましょうか。切り札発動の時でウィス。ジョーカーの凄さを存分にアピールさせていただきますよ。オッケー。ウィスパーってでもね、バトルで使う機会ってあんまないよね、ほんと。はーい。あ、やべ。禁断の果実上げとかねえと忘れちゃった。危ない危ない。友達になる、なるなるなる、ちゃんと。よし、さあ、ウィスババにプレゼントです。ウィスウィスウィスー。テンション上がっとんな、あいつ。さあ、タコ殴りしましょう。ほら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 。ほら、ウィスパー、ほら。ほら、ウィスパー。あ、意外と攻撃力高い。うわ、強い威力。おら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 。おら、消え。パンチパンチパンチ。おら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 。ちょっとかわいそうだろ、これ。いや、なんだろう。アルティメットロボニアが3連撃で、エンマも3連撃だから、すごいダメージが入ってるように見えるんだよね、ほんと。よし。さあ、友達になってもらおう。うわ、来た来た。ウィスババが近づいてきた。あなたなかなかやるじゃないですか。私が仲間になったら心強いでウィスよ。はい、じゃあとウィスババ友達になっていきましょう。ウィスババ。ウィスババのなんか妖怪メダルちょっとかっこよくね。ちょっと欲しいな。オッケー。さあ、これで登録完了です。あれ？なんかと思ったところと違うところに入ったね。さあ、これで全部トランプ妖怪ゲットしたよ。さすがお強いですね。うわ、別にも私本気出してないですから、あくまでお遊びでウィスー。本当かよ。さあ、それでは今からちょっとね、手持ちの妖怪にトランプ妖怪入れてみましょうか。今ゲットした妖怪ですよね。じゃあ、ウィスババ。ね、まあ、まず見るか。ウィスババ。A ランクですね。スキル切断。悪いやつだ。敵の E 取り付くを無視して攻撃する。はいはいはい。次ですね。ジバニャンキング。余裕の風格。一人のマンバターの間、自分の守りが大アップする。あらね。なかなかいいんちゃうか。で、次です。魔法の羽。自分が通った床の悪い効果を打ち消す。うわ、すごいこれ。やりたい放題できんじゃん。さあ、次、技ですね。コマさんジャックからです。必殺技が、7代目ジャックソウルランブっていう。ねえ。なんかいろいろ大丈夫か、これ。ねえ。はい、次です。ジバニャンキングですね。キングソードスラッシュ。あ、いい感じですね、これは。はい、次、ウィスババですね。不幸を招くジョーカーの大釜。ね。なんかかっこいいな。はい、さあ、こんな感じの技構成となっております。で、ちょっと、3体とも今からセットして、ね、また必殺技を全部見てみましょうか。ね、では、ちょっと交換して、行ってきますね。
はい、それでは今からじゃあ必殺技どんどんでやっていきたいと思います。じゃあまずウィスババから見てみましょう。おウィスババいけ、福を招くジョーカーの王冠マー、あらーかっこいい。あ、でビスかい。はい、次です。じゃあ行きましょうか。じゃあコマさん、よし、コマさんジャックの必殺技見てみましょう。ちょっとただいまにジャックソウルラブ。お前技全然変わらんやんけお前。はい、じゃあ次はジバニャン見てみましょうか。ジバニャンキング、じゃあどんな感じなんでしょうかね。さて、おい、避けんな避けんなおめえ。キングソード、あらキング、おー強い、ブシニャンっぽい。そこそこ威力ある感じですね。オッケー、さあ今回の動画はこれで終わりにしましょうか。トランプ妖怪がね、ようやく仲間になることができね、なかなか特殊能力持ちもいますのでね、こいつ使ってトレジャーとかもねうまく攻略していきたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。おつぱよ。